い。上手。ごめん。こっちおいで。でも流れないのよね。はい。ちょっと上、上がる。葉っぱ加えてる。深くて無理？頑張れ。泳ぐよ。泳いでる。魚がいっぱい。いけ、降りろ。おいで。自分が悪いんだよ。おいで。はい、行こう。どうすんの？どうすんの？おいで。いける。頑張れ。いいんだよ。すごいすごい。すごいすごい。ない。いける？私が回収しに行く。頑張るみたいよ。頑張れ。頑張れ。いけ。いけ。ジャンプ頑張れ。待ってますよ。深いね。さすがにここをジャンプする勇気ない。こっちから降りたらラカちゃん。ラカちゃん。ラカちゃん。お、踏ん張った。踏ん張った。ヤックル。ヤックルだ。すごいすごいすごい。すごい。え頑張れ。頑張れ。いいじゃん。なんで頑張るのそこ。楽しんでる。話す。あ、無理だよ。前からあるか。よくないからね。
サメじゃないもんね。結構じゃあサメって重要。ね。すごっ。やなの。ほれ。すごいすごいすごい。すごいじゃん。上手。これ今回がいいね。はい、すごいすごい、いい子いい子。うわいけ。すごいすごい。お尻落ちてるけど偉い。すごいすごいすごい。あれ、ちょっと。それで行くよ。ありがとう。行くよ。はい。いい子。いい子。はい。うわ頑張れ。すごい。上手。そうね。すごいね。耳入った猫行けって。上手。もういいの？あっち行く？こっち行くの？怖いんだけど。ここに石垣行ったらいいのよ。この石垣。こっちだよ。こり。こっち。
もうちょっとあなた頭使って。そっち。じゃあ、ふうか、そこに陸あるじゃん。ほら、そこ。じゃなくて、ここ。違いだよ。そう。そうそう。頑張れって。取れるよ。頑張れ。頑張れ。頑張れ。こっちから、こっちこれなんだ、足つくじゃんってなってる。水じゃん。よっしゃー。頑張れ。いや、危ない。大丈夫？ケイ君ナイス。いけ。ケイ君。ねえ。いけ。ケイ君上手。もう一回行く？いけ。行こう。ケイ君上手だね。はい。楽しい。ほい。丸だと逃げちゃう。逃げちゃうね。恥ずかしいね。はい。いけ。やっと掴んだ。
頑張れ。はい。おかえり。頑張れ。山生まれ。いっぱい出た。いっぱい出たね。お水いる？ふりくん。おいしい。ちょっとあげるよ。